い、どうもポンです。熊地カーダ東店にお邪魔してるんですけど、ちょっと今駐車場で待ち合わせしてて、追い出されたはいいけどまたなんかやる気なんですよね。困りますよね、ほんと。こんにちは。こんにちは。お待たせ。お待たせしました。パニーです。トニスパニー。トニスです。よろしくお願いします。なんなんですか、いつもいつも。はい、今日ポンさんを呼んだのはどうしてもやりたい企画があって、どうしてもやりたい企画、はい、じゃあ今日の企画、はい、発表します。せーの、海で海打ってみたー。やったー。呼ぶんですよ。よっしゃー、やったぜー。どっか行っちゃうっすよ、すでにはい、海で海を打ってみたっていう企画です、今日。どういうことですか、わかんない。海で、海。あ、ここでじゃないんです。そうです。行くんですか。海に行きます、今から。砂浜で。そう、砂浜、そう、海で。海で。すごい企画を持ってきましたね。そうです。まあ、とはいえ、はい、まあ、それだけなのかってちょっとね、気はしちゃったんですけど。確かにそれだけだとね、うん、面白くないかなと思って、うん、海で、海打って、まるまるみたいな。まるまる、あらやり。もう、今日夜寝るとき、枕を涙に濡らすから。これでお願いします。はい、申し訳ない。はい、いや言われなくてもこれです。ちょっとわからない。はい。はい。はい。じゃあ行きますか。じゃあ行きましょう。じゃあせーの、行ってみよう。行ってみよう。ちゃんと仕事してんのかな。はい、ということで、お、仕切ってる仕切ってる。海に行きま、今向かっております。ふぅー、パンパン。安全運転を心がけます。熊地工場です。はい、今、何の海に向かってるんですか、パニさん。太平洋です。今の太平洋はちなみに OK です。はい、一応。すごい、あれですね、ひどいボケですね。で、入れておいてください。米太平洋みたいに言って。とりあえずサンビーチに向かってるんですよ。あの、僕4ビーチでもいいよね。今日何、どうしたの。なんかそう、ちょっと今日あれですよ ね、 いやあのね、キレがあるのかないのかわからない。ゆるい。しますので、はい、一度ご覧ください。はい、どうぞ。じゃあ準備スタート。完了してるんですけど、果たして電源が入るのか、ここがね、この最大の見せ場になりまして、はい、今ね、まだ立ち上げていない状態なんで、ちょっとは電源、これ立ち上がらなかったらもうこれもうオクラです。オクラオクラですね。まずガソリンの方で発電機をご用意してるんでお願いします。おっから電源を通して、電源供給されてますんで、パニさん、はい、立ち上げてください。スイッチ入れますね。スイッチお願いします。はい、やるかな。動いてる。でも画面出てますよね。そうですね。でボタンもこれ、はい、見てください。もう光ってますね。ボタンも光ってますんで。おー。
で稲を打つっていうのは、ここで打ったやつが当たったら、これこそ世界初の大当たりです。浜辺で打ってる人見たことあります？浜辺で打ってる、見たことない。これ大当たりだ。これほんと前代未聞ですよ。マンボウ来ちゃうの。マンボウちゃん大好きなんですよ。海打って丸丸みたいな。丸丸？あ、言ってましたね。丸丸言ってた。そう。で、今日はこの後、はい、うちのスタッフの大島くんが来ます。あ、で打ってもらうんですか？で、一応本人が言ってあるけど、はい、その打って打ってある石の後ろに落とし穴。それでもう掘りました。あ、掘ってもう完成しました。さっきからずっと裏でやってたのは、そうです。落とし穴なの。そうで、大城が来てわーって言って、わー海だすごいって言って座ったらそのままで、ちゃんちゃんです。海打つって言って海来たのに打てないじゃないですか、これじゃ全然。びっくりだよ。あれ今日もう閉店なんで。あれ今日は終わりですか？終わりです。もう撤収です。なんだろそれお前。終わりです。撤収作業だけ手伝って、はい、それだけのために呼びました、はい、そうなんですか、はい、せっかくなんで、せっかくなんで、せっかくなんで、じゃあ海に向かって言ってください。いや本当今日は今日もお疲れ。おーすまねありがとうございました。ありがとうございました。はい、ビッグマーチューブをご覧の皆様、最後まで見ていただきありがとうございます。本日、大事なお知らせが3人からございますので、この後いただきたいと思います。どうぞ。はい、この度ですね、大島くんが退社することになりました、はい、すごい残念なことなんですけど、まあ、これからはね、大島くん別々の道なんですけど、頑張ってくださいということで、最後にどうぞ。はい、はい、ビッグマーチューブ、Twitter ご覧の皆さん、いつもありがとうございます、まあ、これから別々の道に行きますが、一生懸命頑張っていくので、これからもビッグマーチューブ、Twitter、よろしくお願いします。お願いします。ありがとうございました。ありがとうございました。ちょっと後ろ海なんで、バックでなんかこうかっこいいのが写真上撮って、撮って、はい、いい写真撮ります、はい、撮りますよ。絶対お子様、こんな感じで、まあ、やってるあ、危ない、もうやめよ、やめよ、やめよ、もうやめよ、と思われますよ、もうやめよ。
あれはどうしたんですか。全身全身いっちゃってます。全身いっちゃってます。じゃあまたねー。扱いひどい。扱いひどい。私扱いひどい。腰打って本当にヤバそう。やんなきゃよかった。冷たいし。明日の今日です。